7月19日水曜日の全国のお天気をお伝えします。梅雨前線の影響で北日本でしたり、また西日本の日本海側などで雨が降ります。一時的な強まる雨や雷雨などにも注意が必要です。大雨被害があった秋田県などでも雨が降り強まることがあります。危険な場所などには絶対に近づかないようにしてください。また前線が南下してくることで西日本、東日本などでも次第に雲が広がり雨が降る可能性があります。外出時は雨具が必要です。雨の降り出しが遅い関東でしたり東海などでも日差しが届いても次第に雲が広がり雨の降ることがあります。猛烈な暑さが続いておりましたが、雨が降ったり雲が広がることで一旦猛暑は落ち着きそうです。それでも湿度は高く気温は高い状況が続きますので、万全な熱中症対策を行ってお過ごしください。詳しい情報はお天気アプリウェザーニュースでもご確認いただけます。ぜひご活用ください。